はい、皆さんおはようございます。おはよう先生です。今日はね、僕自身のチャンネルアートをね、作っていきたいなと思います。で、チャンネルアートって何かというと、僕もね、YouTube チャンネル初めて知った言葉なんだけど、YouTube のトップページ飛ぶと、こういう、いられ開いてるんだけど、こういうトップページあるじゃん。この上のやつをね、チャンネルアートって言います。僕のチャンネルだとね、こんな感じになってると思うんだけど、この部分を今日は作っていこうかなと思います。で、なんでこれ今色変えてるかというと、じゃーん、実はね、スマホ版、PC 版とタブレット版とテレビ版という感じでサイズがそれぞれ決まっていて、同じ画像の中で実はね、こんな風に切り抜かれているよっていうのがチャンネルアートになります。で、基本的にデザインは一番小さいサイズに合わせてデザインするっていうのが基本になっていくので、ロゴ入れたいだとかキャラクター入れたいだとか、大事な要素を入れるのはこのスマホ版のサイズで全部入れ込むというのが基本になります。で、テレビだとね、こんなに余白があるんで、この PC とかスマホとかタブレットに比べてね。だからテレビで見てる人にしか見れないここの余白になるのね。だから多分キッズ向けのYouTube チャンネルとか、視聴者さんとか、お母さんとか子供がテレビでアンパンマンの動画見るんだとかね、その YouTuber の動画見るんだっていう視聴者さんが多くいるんだろうなって想定されるようなチャンネルだと、このテレビの部分がね、ちゃんと作られていると思います。好きなね YouTuber さんいたら確認してみるのも面白いかなと思います。それじゃあ今日はね、僕のチャンネルのこの部分をね、デザイン作業していきたいなと思います。ノーカットの早送りでやっていこうかなと思います。どんな風にね、できるのか、ぜひ楽しみにしといてください。それじゃあ黙々と作業しようかなと思います。